はい、どうもどうも、たかきです。以前に日本一でかいローソン、こちらを探しに三重県まで行ったんですけども、今回はコンビニの面積が一番でかい、日本一でかい、駐車場が日本一でかいと言われている場所に行きたいと思います。岡山にあるねんけど、帰るついでにそこの岡山県の日本一でかいコンビニの駐車場に寄りたいと思います。親戚一同で帰るんで、まあ明日朝一、もう朝早いからもう寝たいと思います。それでは、どうすんやったっけ。ほんまに映ってる。ばあちゃんの腕を信じなさい。オッケー。まず大体日本一でかいってどれぐらいと思う。東京ドームぐらいじゃないわな。そんなに広ないな。そんな上に見てもったらしょぼく見えるからやめよう。あ、そうか、うん。これ可愛いやろ。鉄はあと思うやで。あ、でも知らんかもからな。知っとるわ誰でも。あ、そうなん。お、グルメ横丁なんかあるやん。短っ。これ、もうこれじゃない。あ、そうなん。え、これや、いくで。ポプラ、どこや。ポプラ、ここトラックばっかやん。うわ、ほんまやな、トラック多いな、これ。なにこれ、なんだこら。これが日本一大きい駐車場。そう、はい、というわけで日本一広いコンビニの駐車場までやってきました。岡山にある総社インター店。コンビニの駐車場とは全然思えへんもんな。これが完璧なんで、一つ疑問に思ったんがさ、端っこの方に置いてる車、いや人乗ってないけどどこ行ったん。コンビニ自体はものすごくちっちゃいんですよね。それに対してめちゃめちゃでかい駐車場が。144やわ。144、卓球おった場所が遠っ。あっこやからすごい広いね。やっぱ日本一なだけあって広いわ。はあ。いやでもなんかほんまコンビニってなんかもっとさ、なんかローソンとかファイマーとかを思っててんけどさ、いやポプラってなんなん。